渡辺ジムの船井隆一です。3度の挑戦でこうやってベルトが僕の手に入りました。このベルトを大切に守っていきたいと思います。ありがとうございます。尊敬してるよ。ナイスファイト。このシーンを。ナイスファイト。ナイスファイト。お前のおかげでちゃっかりチャンピオンになっちゃって。いやいや。ありがとうな。応援してるよ、本当に。いいね。ありがとうな。